それでは行きたいと思います。先行シュート、高校超人、8小節3本、 DJ クレイ、ラップインザピー。フロム長から引き出してし、俺が背負ってんのは2つの地元ディスコ、そして親から授かったこの MC ネーム、シュートでなした。お前も調子いい名前でも一言レクチャー、俺は何もなってない門人だからこそマイク握って音楽やってんだぜ。いや俺の地元はクオリア、いつも出すとハイファーして鍛えてきたぜ。バトルはこれが初参加でも全然強者はしねえ、俺は感覚参加だからにはだんだん上がってきて、まだ上げる階段誰も止めらんとこまで今日は上がっていく一回戦、今日は容赦はしないぜ。容赦はしない、その上で俺もラップばかりやってるような現状だから。でお前リスペクト初参戦、でも目線とライブは初参戦だからこそ表現してる、お前をサイファーしてるのいいよな。俺もネットの現場は同じ、長崎生まれで知恵なら育ちで、間違いないサイファー最高だけど今日はバトルだぜ。いやバトルならナチスもディズも当たり前、このラップなら負ける気はねえぜ。いやこの初参戦のバトル、音源も最近作ってきてる、全部全部飲み込んでさらに上は上がってくぜ、今日は優勝やってる。俺は一言聞いたい、バトルは入り口でも企業出口じゃねえんだ。バトルじゃなくても戦ってる上でバトルで戦う、それがやりたけ、だからこそ星も打ち上げようぜ、俺らのラップぶち上げてこうぜ。俺もやってる状況把握、バトルも音源両方やるぜ。両方やる間違いないぜ、両方やって一人前、俺ならバップでちびってんじゃねえぜ。いつも元気だぜ、今日は優勝狙いに来てるかもしんないけど、一回戦めっちゃいい MC と当たったからとりあえず動くぜ、リスペクト、でもこの優勝なら見捨てんぞ。いやごめん、終了。すいません、8小節3本です。それでは行きたいと思います。先行シュート、高校超人、勝者シュートです。いいね、バトル初参戦組がすごくうまいなと純粋に思いました。かっこいいです。